皆さんこんにちは、ジャズベーシストの本庄泰史です。お元気でしょうか？僕も元気です。本日も素晴らしいゲストをお迎えしております。広島在住、西日本を代表するピアニストです、中西隆さん。いや、中西と言います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日はありがとうございます、中西さん。いやいや、とんでもないなんか照れくさいですね、この改めてカメラの前で2人で喋るところね。ねえ、中西さんにはですね、本当にお世話になっておりまして、まあ、この YouTube のね、動画のシリーズを、演奏動画のシリーズはもちろんですけども、前回はね、トランペッターの佐々木亮さんと、うん、そうでしたね、3人でこの定談という形でやりました、うんうん、今回は水いらずでやって、本当照れる、マンツーマンで照れくさいです ね、まあ本当、まあ、その辺の2人のね、慣れ初めとかも、ね、慣れ初め後ほど話したいと思うんですけど、はい、まずはですね、中西さんの音楽歴といいますか、うん、ピアノ歴みたいなのをちょっとお伺いしたいと思いますけど、はい、まずご出身はどちらですか？あ、出身地は、まあ、広島でいいんじゃないかなと思うんですよ。生まれたのはね、なんか姫路とかね。あ、そうですか。うん、そうそうそう。兵庫県姫路。そうなんですよ、うん、なんかそうだったらしいです。で、和歌山にいたりとかね、いろいろしてるんですけど、うん、まあでも僕の記憶がね、あるところからはもうずっと広島なの で、うん、で両親とかはね、長崎なんですよ、実は。あ、そうですか。うん、そうそうそう。だからね、僕も本籍は長崎なんですよ。うん、めんどくさいんですけどね。そうですね。そうですね。失礼な話ですけど。まあ、それからまあ、今、うん、広島で。はい、広島で。うん、で、それでじゃあ、その、まずピアノを始められてた。たのは、だから、5歳ぐらいだけど、3歳ぐらいからその2年間ほど、母親がね、バイオリニストなんですよ。広島交響楽団の、ってバイオリンとかを弾いて、まあ、ちょっと、やさぐれてたので、母親もヒロキョの活動をしながら、その歌謡曲のバックバンドとかいろいろそういうことをやっていて、じゃ結構ジャンルの垣根を越えられる方、ジャズの人もうちに遊びに来てたりとかしてたんですよ、昔は、ね。うん、それもやさぐれるって面白いですけど。いや、まあクラシックの人から言うけどね、まあ、超やさぐれてるんだ、当時から考えると ね、 ね、 ね、やさぐれた人だと思うんですよ。そうだから、それね、だから最初3歳ぐらいから、ね、ちょっとバイオリンをね、弾いてたみたいなんですよ。で、だからその5歳ぐらいの時に、これやめた、こっちの方がいいって、ピアノを自分で触ったと。あ、そういうことなんですか。そうね、バイオリンのね、ちっちゃいのだけあるんですよ。それが証拠だみたいな。なるほど。全然覚えてないんですけどね。まあ、でもそうやって、まあ、幼少期から楽器は慣れ親しんで、初めピアノを始められたのはやっぱりそのクラシックだったんですか？うん、そう、クラシックはね、そう、中学生ぐらいまではそうでしたね。うん、中学を卒業するぐらいの時に、その先ほどもあれなんですけど、両親がとにかく音楽が好きな人だったの で、はい、で、あの父親がね、ジャズのレコードとか結構持っていて、あ、うん、で一番最初に聴いたのが、そのセルニアス・モンクがスタンダードばっかりやってるピアノというような、うん、あのユニークと、あ、そうそうか、ユニーク、ユニーク、うん、で、その、オスカー・ペティフォードと、そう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 、ケニー・クラークそうだったと思う。めちゃめちゃ、うん、もう大好きな、うん、そう、それがね、一番最初に聞いた、なんだこれはみたいな。確かに入り口としてちょっと強烈すぎますよ ね、 ね、モンクは。でもね、それ、その唯一、その母親の持ってた、そのこのグレン・ミラーとか、はい、そのベニー・グッドマンとかのレコードがあって、うん、でそっちの中にね、同じ曲が入ってたんですよ、メモリーズ・オブ・ユーだっけ、やってますね。ね、そうそう、それをね、比較するところがね、から始まって、何これって。なるほど、うん、そうそうそう、そこから興味を。うん、そうそう、そこがもうジャズとかね。だから高校生ぐらいの時は、なんか自分でそのコピーとかしたりとかしてましたよ。うん、ブルーノートスケールとか、なんかこう、サンジェルマンとか、なんだっけ、アートブレイキー、はいはい、あのモーニーとかやってるんですね。そうそうそう、ドクタドクタって言ってね、あの好きでしたね。そんな高校生、そうそう、高校生の頃はそうで、ビリー・エヴァンスが死んだっていうのを覚えてますからね。ああ、そうそう、ビリー・エヴァンスが死んだみたいな、リアルタイムですね。ね、やっぱり、そう、そこはそう。じゃあそれから、まあ、ずっとそのジャズ、うん、それで、まあ、ジャズ研はなかった、大学には、はい、その軽音楽部みたいなのがあって、でそこにはビッグバンドのサークルだった、うん、
でだからそこで入っていろんなそうジャズやってる人に知り合ったっていう、まあ、活動自体はビッグバンドでした。ああ、そうですか。じゃちょっとそのお伺いしたいのですね、やっぱりその今ご覧になってる方の中にも私もピアノやっててちょっとジャズ興味あるなやりたいなみたいな方が、ね、いらっしゃったらなと思うんですけどそういう方にですねこういうピアニスト聴くといいよとか、あのその頃自分はこういうピアニスト好きだったなとか、はいはいはい、好きなアルバムとかちょっと何枚か教えていただけると嬉しいなと思います。そうですね、僕が一番最初にね、はい、あのまあ、さっき言ったのユニークとかだったんですけど、うん、まあ、実際に自分でこうその演奏しだしたのはサンジェルマンとかのモーニングとかのコピーで、はい、でまあ、よくわからないけどそのブルーノートスケールっていうスケールを上がったり下がったりしてると面白いよぐらいのことは、うん、なんとなくそれをはっきりしだしたのはやっぱり、ね、あのシージャムブルースっていう、はい、レッドガーランドって言うんですけど、うん、その人 の, そのレッドガーランドのコピー譜ってね結構僕らの時でもね当時結構出回ってたんです。ああ、そうなんですか。うん、でその他の人のはなんか自分で撮るしかないぐらい資料はあまりなかったけど、はい、うん、でもレッドガーランドのやつだけは何かあったんですよね。うん、この本のこことあっこは違うじゃないかぐらいの、なるほど、そうそうそうぐらいのことからどっちが本当だろうと聞き取ったりしながらね、うん、そういうところから始めたのが多いので、という、うん、だからシージャンブルースとかね割とおすすめかもしれないね。うん、うん、僕はそう思うんですけど、うん、あの前回僕はインタビューした小森陽子さんもやっぱりレッドガーランドのグルービーのね、うん、シージャンブルースがやっぱおすすめ、はい、そうですか。ぜひやはりね聴いていただきたいですね。うん、あとは僕すごい今の話で大事だなと思ったやっぱり楽譜がそうやってあったとしても本物の音を聴くってことですよね。うん、そうそうそう、それが一番ですよね。うん、あの楽譜でだけで弾いてると、まあ、同じその当時ピアノを弾いてたクラシックとか得意な人がいて、はい、その人が僕よりも早く譜読みできるしハッとできちゃったんですよ。なるほど。だけどなんかやっぱりねノリが違うんですよ。で譜面はねやっぱりノリがどうしても書ききれないですからね。やっぱそのまあおたまじゃくしの情報以外の部分もたくさんありますからね。そのいろんなアーティキュレーションとかね、そこはやっぱりね聞いて聞いて聞いてってやるのが一番いい気がしますけどね。でそうやって聴いてるうちに自分でもこうやっぱり財布もできる。そうそうそう、そうですね、それはまあそうですよね。うん、ぜひグルービー、そうシージャンブルースからグルービーってアルバムがね、うん、最高ですね。最高ですね。あとはウィントン・ケリーのあのあれじゃないですか、ウィントン・ケリーのほらソフトリーとかやってる、あのケリーブルーですか。あ、ケリーブルーか、はい、あれのね、そうそうそう入ってるけど、うんうん、あれもいいですね。いいですね。ね、あれ僕もそれこそそのウィントン・ケリーのバージョンのソフトリーの、そうそう、やっぱりポール・チェンバースのベースラインもソロも全部コピーしましたね。うんうん、あれもやっぱ We Love For Me って曲があって、うん、あれをレッドガーランドもやってるし、ウィントン・ケリーもそのアルバムでやってるでしょ。ああ、やってます、ね。うん、それがまたねいいんですよ、うん。比較すると。同じ曲を違うね人がやってるのがまたどう違う。うん、それがもう僕はね絶対いいなと思って。はいはい。困った。